じゃあちょっとこっちを見ててください。まずこうやって餃子を少しずつずらしながらやっていきます。ずらしていきます。そうすると横がくっつかないですから、こんな感じでこんな感じでなってって、それで横の方がくっつかない状態をよく作っていきます。全部少しずつ動かしていきます。ここら辺まだこんなに焼けてないですね。こんな風にね、焼けてない。あちし大丈夫でもこっちは焼けてきてるね。でたっぷりの油をこういうふうにやりながら、下からだんだんこうやって、ここがくっついてるとあまりよろしくないですね。で十分そこが焦げてきたかなというところで、今度はそのままのところで今日は羽付きに挑戦するんで、これちょっともうちょっと離れてこれちゃんと見えて、こういう水入ってます。それで温度を最高温度にします。じゃあ蓋の準備はいい、俺するから。はい、分かったよ。あんまり慌てて入れなくてもいいですからね。こうやってちゃんと少しずつ動かしながら様子を見ていきます。この辺がこうパリパリってなってきたなって感じになると、もう十分ですね。それでは入れます。でここに種をつけるように、水がみんな溶けていくとこっちは種になります。ちょっと温度少なかった、低かったですね。本当はもっとジュワーってなるんですけどね、ちょっと低いので。では、これまた。